DJ 太郎がお届けです。 J-WAVE Hello World。 ここからはサイバーラボのお時間です。8月もいよいよ後半戦に突入ということで、まだまだ暑いです。夏はまだ終わっていません。こんな時はですね、いっそのこともうずぶ濡れになっちゃえばいいじゃんということで、今週のサイバーラボでは番組が独自の視点でセレクトした全国各地のずぶ濡れスポットをご紹介していきます。題して水ぶっかけ甲子園ね。最近タイトルに甲子園が多いですよね。でも水ぶっかけっていうぐらいですから、ええ、まあ昔だとこうなんかその遊びに行ったり、そのアトラクション的なところで万が一そんな水でもかぶろうもんならすいませんっていう感じだったんですけど、最近はもう夏暑いしそういうのもいいでしょうというアトラクションもだいぶ増えてきました。さあ、その日の今夜ご紹介するのは山口県下関市にございます下関水族館海峡館にありますずぶ濡れになれる夏限定のイベント、イルカスプラッシャワーです。イルカとアシカが共演するステージ、アクアシアターの中で開催されるこのイルカスプラッシュシャワー、その名の通りイルカたちの豪快なジャンプにより飛び散る水しぶきでずぶ濡れと。ちなみに海峡館の山本さんにどのぐらいずぶ濡れになるのか伺ったところ、最前列ならばバケツ一杯の水をかけられたように全身びっしょりになりますよとのことなんですね。油断していると観客席の3段目まで水がぶっかけられることもあるということで、まあ来る方はそれなりに覚悟しておいた方がいいということなんですね。それでも夏の暑さを忘れたいという方は、アクアシアター開始時間の15分前から各回の先着25名限定のスプラッシュシートがおすすめ。もうあえてもうかかりに行くお席でございますよということですね。ずぶ濡れになるだけでなく、イルカやアシカの、そしてトレーナーのド迫力のパフォーマンスを誰よりも近くで味わうことができる。なんかこう興味はあるんだけど、でもずぶ濡れになるのはちょっと困るという方はですね、使い切りのポンチョ100円で特別に販売されておりますのでご安心を。まあそういう方は後ろに座りゃいいってことなんですけどね。ここはもうすぐ乾きますから、夏の日差しでしたら。今年はですね、8月31日日曜日まで開催されるこのイルカスプラッシュシャワー、大人も子供もイルカやアシカのパフォーマンスを楽しみながら大量の水をぶっかけられちゃってくださいと。またこのイベント以外にも海峡館に危険な生き物が大集合です。夏季特別企画展アブナリウム危険生物から回避せよも開始されております。気になった方ぜひホームページをチェックしてみてください。山口県下関市立下関水族館海峡館に関する詳しい情報は番組ブログ、後ほどリンクを貼っておきますね。山口県なかなかそんなすぐパッと行ける場所じゃちょっとないんですけどね。東京近郊にもこういうのないんですかね。スタッフ調べだと思うんですけど、これね、イルカだけじゃなくてこうシャチが暴れてその水ザブーンとかばれるとかね、何か皆さんからの情報もあったら教えていただきたいと思います。サイバーラボ、明日も水ぶっかけ甲子園と題して全国各地のずぶ濡れスポットをご紹介します。どうぞお楽しみに。
そうね、おみこしあげた時にたまたまあの僕が結構あれね、結構こう入るの取り合いなわけですよね。だからこう自分からガーって行かないといけないんですけど、たまたまちょっとこう空いてるところにガーって行こうと思うと、だいたい前か後ろしかなんかたまたまタイミングがなくて、一番後ろとか結構きついんですよね。そう、それで多分ちょっと結構肩が来てるかなっていうとこなんですけどね。あ、USJ のウォーターワールドね。確かに。はい。お送りした曲はカナブーンで生きてゆくでした。 J-Wave Hello World。 8月は1ヶ月間にわたって音楽フェスをラジオで開催しております。毎日豪華人気アーティストのスタジオライブ、題してハロワナツフェス。今夜はシンガーソングライター欧州さんのスタジオライブをお届けです。欧州さんはですね、2010年に自主制作 CDR 賛成タイランドをリリース。以後東京を中心にソロ、デュオ、そしてバンド編成などいろんな形態でライブ活動を行ってきました。先月いつまで経っても出ないねと思われていたファーストアルバムウォングをリリースと。まあ欧州さんのですね、独特な発音ね、英語詞と日本語詞、そしてフォークソング、ブルーグラス、ラグタイムなどアメリカのグッドタイムミュージックの匂いのする楽曲が非常に話題を呼んでいます。スタジオライブは YouTube ライブでも同時配信、番組ホームページからパソコン、スマートフォンでも動画でご覧いただくこともできます。さあ皆さん、ヘッドホンの用意はよろしいでしょうか。いきましょう。それでは欧州のスタジオライブ第1部開演。Thank you.
sun know it will become in the ground when you aren't here. I really know it when you stayed here. I've never known. I'll never sigh when you are gone. こんばんは、欧州です。牛浦くん、牛浦くんベスト今日デュオで何曲かライブします。じゃあインストアじゃないやインストの曲をやります。Thank you.
You stole my chance from my heart. Like an even we were staying brother. You'd better choose another one. It's better than that playing or the mayor show. Just a blind lane. I never know, you never saw. But baby, please, please don't go. Please don't go. From my heart, like an even when we were staying brother, you'd better choose another way. It's bitter enough for me to go this way, you know. Oh, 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 oh. That's not a blind lane. Even when we were staying brother, you better choose another way. It's better than that praying or the way you know. Oh, ah, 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 Yes! 欧州スタジオライブ第一部終了いたしました。パチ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 、ちょっといつものねハロワ夏フェスの雰囲気とはまただいぶ違ったというかね、特にこうお盆明けのこのタイミングだからいいんじゃないですか、皆さんもちょっとこうゆったりと癒してくれるというか、3曲お届けいたしました。ウグイス My First Long Time、 そして New Song ということでした。皆さんからもいろいろと来てます、アメリカンカントリースタイルですね、今までにない斬新な曲ですっていうね、はい、他にもですね、やっぱバンジョーの音もいいねと、
いうことでございましてね、なかなかこうバンジョーの音をゆっくり聞く機会ってないですよね、きっとね。はい、というわけでございまして、この後まだ第2部ありますからね、はい、欧州のスタジオライブ、この後11時過ぎに第2部をお届けいたします。浅田さんっていう人、バンジョーの人、あ、そうですね、で合ってるの、何の音、浅田雄一さん、で合ってる、はい、なんでこのゴジラが出てくるみたいな曲は。牛尾田さんです。牛尾田さん、牛尾田雄一さんです。はい、ジョーウェイブハローワールド、お送りした曲はハドソン・モホークのナンバーでチャイムスでした。ジョーウェイブハローワールド、ここでニュースルームの小杉さんにニュースとお天気を伝えていただきます。お願いします。
はい、ということでありがとうございました、ニュースお天気小杉さんでした。さあ、この後は曜日別でアーティストが共通のテーマに合わせて選曲するミュージックアンリミテッド東京バガボンド、月曜日の今夜は DJ マキダイ from EXILE。ニュース DJ 牧大さんのバガマンが挟まり、欧州さんの第2話23時を回った頃から、ありがとう。
はい。Welcome back! DJ 太郎です。さあ、ここで J 部からのお知らせがあります。J 部ではこの秋、大学生専門学校生によるコミュニティサークル J-WAVE WACOZ を結成します。そこで現在この WACOZ のメンバーとして将来ラジオをはじめとするメディアやクリエイティブなフィールドで活躍したいと考えている大学生専門学校生を募集中です。月1回のミーティングで今の大学生たちはどんな番組を聞きたいか、どんなキャスティングが良いかなどを話し合っていきます。またメールや SNS を通じて J-WAVE についての意見交換も行います。さらに時には J-WAVE のイベントにレポーターとして参加したり、番組企画の一環で都内各所を取材に行っていただいたりという活動があります。ただいまエントリー受付中ですので、番組をお聞きの大学生専門学校生の皆さん、ぜひふるってご応募ください。皆さんの感性で次世代の J-WAVE を作っていきましょう。応募要項など詳しくは J-WAVE のホームページをチェックしてください。そして J-WAVE Hello World、 1ヶ月にわたって8月は音楽フェスを開催しています。毎日豪華人気アーティストのスタジオライブをお送りするハロワー夏フェス、今夜は話題のシンガーソングライター欧州のスタジオライブをお届けです。ライブはラジオのほか動画でもお楽しみいただけます。番組ホームページにて YouTube ライブでも同時配信、 PC スマホで見れます。スタジオライブで皆さんが感じたことはハッシュタグ HW813 でぜひつぶやいてください。それではお待たせいたしました、いきましょう。欧州のスタジオライブ第2部開演。Only wrap your thank you sunny you do. If you're bright, side of the brighter than your eyes. Only wrap your thank you sunny if you. When you try something that I won't see my side. Only wrap your thank you sunny if you.When you try something that I won't see myself. Only when your expectations is proof on your side, not still hanging on my mind. Ba-ba-ba-Only when you're at your patience is proof Oh, your side is still hanging on my mind Only when you're at your patience is proof On your side, not still hanging on my mind. Ba ba ba. Ba
Yahweh is only you do. If your brother said well, the brother that you are. Only when Yahweh is only you through. All your sadness still hanging on my mind.ハローワールドお聞きの皆さん、欧州です、今日牛尾田くんと2人でデュオでライブ今やってます。次はあのシーバズントっていう CDR の方に入ってる曲をやります。すごい独特な感じで独特な感じですごい貴重な今体験をさせていただいている僕なんですけど、今日ちょっと風邪ひいてて、俺もそうです全く4日前に2人とも風邪ひいたらしくて、そう、別々のとこにいて4日前に風邪、同じ種類の風邪ひきましたね。皆さんも夏風邪に気をつけてください。じゃあちょっと一人で一曲やります。トウモロコシ畑っていう曲をやります。
どこか遠くへ ぼんやり眺めた大きな またいたことある場所にはもういたくないのお願い終わらせて どこか遠くで ぼんやり眺めた声に出せないことだっていつか分かってほしいからお願いその時に笑わせて今からそっと一人で僕のお家に置いてそのままずっと二人で夜明けまで楽しく騒いで楽しく騒いで雨に負けず風に吹かれて漂う どこか遠くでぼんやり眺めて声に出せないことだっていつか分かってほしいからお願いその時に笑わせて今からそっと一人で僕のお家に置いてそのままずっと二人で夜明けまで楽しく騒いで楽しく騒いで雨に負けず風に吹かれて漂う雨に負けず風に吹かれて どこかどこか遠く
じゃあ最後に1曲、やります。タイランドっていう曲です。She backs it tight down. It's setting me down. Machine is so fine. Tied down. It's setting me down. Because she's so fine. Why is tied down? Oh, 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 oh. Why is tied down?Wanna take you around. Nobody just wanna save his smile. You know I need your love. Oh, it's the very life a life to don't forget. Aura, they are nobody makes it be gray. Baby, life is starting to shine again. She saidLove you so that she makes me feel so great. You make me feel so great. She backs it tight down. It's sending me down. But she looks so fineShe's so fine, but it's time. Oh, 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 oh. But it's time. Oh, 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 oh. But it's time. Oh, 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 oh. But it's time.ありがとうございました。欧州さんのスタジオライブ第2部をお届けいたしました。全部で4曲ね。ボート、そして She Wasn't、トウモロコシ畑にタイランド、4曲、お届けいただきました。ありがとうございます、皆さんからなんだか今夜すごく好きになっちゃった欧州っていうね、まあ今日初めて欧州さんの曲を聴いてという方も
いらっしゃいますよね。はい。そして、欧州さんの歌声、月曜日から聞けてすごく癒された。たまたま昨日東京タワーに行ったばっかりだったので、後ろにライトアップされた東京タワーが見えるのもなんとなく嬉しいっていうね。まあ映像でご覧いただいている皆さんにはちょっとそんなプラスアルファもあったりっていうところもあります。そして、トウモロコシ畑ワンの中で一番好きです。聞けて嬉しいとかね。寝苦しい夜に心地いい、そんなスタジオ生ライブですね、と。はい。いろいろ皆さんの感想、ハッシュタグ HW813に集まってます。そして、ペコさん、欧州の音楽は懐かしいけど、聞き新しい感じが好きです。国籍や欧州本人のパーソナリティがもちろん背景にあって音楽が生まれるのだろうけど、それを想像させない、まあ純粋に体に染み込む音楽だなと思いますと。いろんなご意見いただいております。ありがとうございます。さあ、後ほどですね、スタジオにはライブを終えた欧州さんお招きいたします。はい、
The Avena のナンバーで Fade Out Lines をお届けいたしました。 J-Wave Hello World、 この後はお知らせを挟んで Working Hero のお時間です。気になるあの会社、どんなことをしている会社なのか番組がリサーチします。さあ、ここからは Working Hero のお時間です。今夜ピックアップするのは株式会社大関、ね、皆さんの住む町にもありませんか、スーパーマーケットのあの大関ですね。僕は大関よく行きますよ、まあ、目黒区内だと、まあ、元々不動前っていうねところ行ってたんですけど、あのうちの近所にも碑文屋店っていうのができましてね、ポイント5倍デーの時とかは絶対行きますね。ただカード忘れてあーみたいな時もありますけどね。はい、創業から57年、現在まで閉店した店舗が1店舗もないと、売上高は毎年右肩上がりという、まあスーパーすぎるスーパーマーケットです。今夜はスーパーマーケット業界でその大関が愛される理由、勝ち続ける理由を探っていきましょう。株式会社大関コーポレート部人事労務課市川秀也さんです。お願いします。大関は東京都世田谷区を拠点に店舗展開しております。多くの店舗が東京の23区内にありまして、都内に32店舗ですね、神奈川に4店舗、千葉に1店舗お店があります。で、創業は東京の世田谷区の松原からスタートしています。今スーパーマーケット業界は各社さんが1年間に数十店舗もしくは数百店舗対応に展開していくというふうな流れの中で、当社の場合は年間で2店舗もしくは3店舗のベースで店舗を展開しております。歩みが遅いように感じますが、実は大関は本当に今での商売、アキンドができる人材を育ててから店舗展開しているので歩みは遅いです。しかしその1店舗1店舗が力強く進んでいますので、昨年度も既存店売上高も 100% 達成することもできましたし、地域のお客様になくてはならない存在になっているというふうに思っております。はい、ね、とにかくもう1日の来店客数が非常に多い大関です。全店舗37店舍の来店者数は12万人、東京都の人口の 1%、 これすごいことですよ。そんなお客様一人一人のニーズを大切にしてお店作りに生かすのが大関のスタイルと。実は正社員率は3割、パートさんが7割というのがスーパーの一般的な構造に対し、大関はその逆、なんと正社員率が7割なんだそうです。その理由とは。一般的なスーパーさんですと、本部にバイヤーと呼ばれる買い付けを専門とする人がいます。その方が何十店舗何百店舗分の商品をまとめて買い付けをします。商品の選定や仕入れの交渉をします。しかし当社の場合は各店舗のチーフを中心とした従業員が自分の売り場で売る商品を選ぶことができます。値段を決めることもできます。で、売り方を決めることができます。ですので各店舗のチーフたちが他社でいうバイヤーのような役割をすることができます。
まあ、なぜこのようなことをやるかといいますと、地域によってお客様のニーズは大きく異なってきます。例えば駅が一つ違っていても、お客様が高齢者の世帯が多かったり、もしくは単身者が多かったり、そのように違います。例えば下北沢店ですと、飲食店が多い町になります。飲食店が多くて特におしゃれな、ものは求められます。そのため、下北沢店の成果ですと、トマトが20種類程度置いてあります。それは地域のお客様がこんなトマトを置いてほしいという、ニーズを担当者が汲み取って、またお客様から聞いて市場から探してきて売り場に並べるというふうな状況になっています。そのような形を各店舗が取れる仕組みが当社でいう個店主義という言葉になります。なるほど、まあ、場所によってのその違いってことですよね。僕もその不動前と紐屋店両方行くんですけど、不動前店とかはね、すごいやっぱりあの魚介とかも充実してて、こういうの普通パックになってるやつであまり見ないよねっていう、ちょっとこう変わったお魚だったりとか、ちょっとこう大きめのね貝とか、まあそういったものも充実してたりとか、はい、そういう意味では非常に各店舗ごとの品揃えのやっぱり違いというか、はい、まあそういったとこは僕自身も実は感じてたりします。はい、まあ、売り方のマニュアルがないっていうのも大関の強みだと、この食材が欲しいというお客さんの一人の要望を問屋さんに問い合わせて仕入れ、まあ、それが結果的にそのお店のヒット商品になったという、これまでもたくさんあるということなんですね。さあ、そんな大関、現在新卒採用を行っております。続きは明日のワーキングヒーローでお楽しみに。あ、はい、よろしくお願いします。今日はどうもありがとうございました。ありがとうございます。まあ言わない、はい、はい、よろしくお願いします。お風は大丈夫ですか？はい、大丈夫です。もうみんながすごい心配してる時々ちょっとこう咳込んでらっしゃったりとかっていうの。そうなんですよね。なんか夏風邪って治らないですよね、あんまり。なんでしょうね、多分なんかエアコンとかもあるんだろうなと思って、どこ行ってもなんかこうやっぱりこう温度調節が難しいじゃないですかね。なかなか熱が出たらすぐ治るんですけど、夏だと熱とか出ないですよね。一回ちょっと、そうですよね、一回こう出し切っちゃった方が本来は、はい、いいんでしょうけどね。出し切って寝てって、あんまり長引かせちゃってるんで。しかも潮田さんもちょっとお風邪気味ですか、だから全く同じ日に今日会ったら全く同じ日に風邪ひいてて足りとなんかボロボロみたいな。はい、ちょうどでもなんかこう夏のこの折り返しの地点って ね、ちょっとなんかこう少し後半かとかね、そうちょっと油断すると少しあれなのかもしれないですね。ちょっと夜中がちょっと涼しくなりましたね。なりましたね、だいぶ日本の夏の夜とは思えないぐらいなんかちょっとねはーい、はーい、ジェイウェイブハローワールド、お送りした曲は今夜スタジオライブを披露してくれた欧州さんね、ファーストアルバム1の中からお届けしました Dixie でした。こちら CD バージョンでお届けいたしました。さあ、スタジオにはライブを終えたばかりの欧州さんをお迎えしております。今夜は素敵なライブどうもありがとうございました。こちらこそありがとうございます、ね、欧州です。あの欧州さんのサウンドをですね、皆さんとっても今日初めてね聞いたって方もいらっしゃって、はい、その歌声癒されてるわけなんですけど、なんかあのお二人とも風邪早く治してくださいお大事にってすごい多いんですけどね。そうですね、ねえ、夏風邪にちょっぴりやられちゃった感じです。ちょっとですね歌ってる時は全然気にならないんですけどね。ああ、歌ってる時もちょっともう咳を抑え込むのに必死必死なんかかわいそうね。今日あのバンジョーでね、一緒にご参加いただいた牛尾田雄一さんも若干ちょっと風邪気味だっていう話でございましてね。でも素晴らしいライブを
ありがとうございました。こんなメッセージも来てます。大州さんこんばんは。ワン発売日に購入し愛聴しております。恐縮ながら、大州さんの曲をちゃんと聞くのはこのアルバムが初めてだったんですが、もうとにかく素敵で聞いていてとても心地がいいです。勉強のお供になってます。大州さんの音楽に出会えて幸せですっていう17歳の女の子ですよ。これすごい若いですね。ちょっとメッセージからするととても10代の女の子には思えないぐらいな ねえ感じですけど、すごい10代のハートにも刺さってますね。その他にも皆さんのもうデュオのタイランドが良かったとかね、あとトウモロコシ畑アルバムの中で一番好きだとか、はい。あとですね、大州さん音楽のルーツを聞きたいんですけど、やっぱりカントリーなんですか？カントリールーツっていうことではないですけど、うん、カントリーは好きですけど、うん、そうですね。でもカントリーの曲調とかってなんか何かしら子供の時とかに学校のまあなんか運動会とかで流れる曲とかちょっと、はいはい、メロディーが、まあ、カントリーではないんですけど、うん、似てたりとかなんとなくあの覚えがあるっていう。わかりますね。なんかあの学校教育の中で認められてるああいうなんか洋楽だったりっていう、こう音楽の中にちょっとなんかそういう要素が含まれてるものっていうか ね、みんな通ってるはずなんですよね。そうなんですよね、うん、何気に多分みんなそれをやっぱりそういうのがみんなあるから懐かしいとかそういうことを思う。どっかにねこう覚えがあってっていう。ご自身の今日なんかライブの感想はどうでした？今日緊張、すごい緊張しましたね。今日はあのロビーでやっていただいたんですけど、東京タワーをバックに、はい、ね。だけど前にはなんかこうねスタッフしかいないっていう不思議なね感じですよね。不思議なシチュエーション。でもロビーだったんで結構あの音が結構響いて、はいはい、それが結構すごいいい感じでやりやすかったなって思いました、ね。うん、はい、ラジオの前とか YouTube ライブの前にいるお客さんのなんとなくこう感じは雰囲気は感じられましたか？わからないですね。わかんないですか？こうやってすぐに感想がわかるっていうのは結構すごいなって思って。そうですね。そう、終わってからじゃなくてもやってる間にみんないろいろとねつぶやいてくれてるんで、あのハッシュタグ HW813 っていうのでよかったら後で見てみると、はい、いろいろ皆さんの感想他にもありますからね。はい。さあそんな大州さんはですね、まあ2010年にね最初に実施制作のそれこそ CDR だったんですね。はい、CDR賛成タイランドをリリースして、いろんなライブ活動いろんな形態に合わせて、行ってきて、でついに先月約3年のマイペースな制作期間を要していつまでたっても出ないと思われたファーストアルバム1をリリースと。これなんで3年も制作期間がかかったんですか？これはでもそうですね、本当にもうその通りでマイペースにやったから、うん、やっぱ時間がかかったんですね。締め切り特に設けないで、うん、なるほど、いつまでに完成とかじゃなくて。そうなんですよね、うん、気がついたらすごい時間が経ってたっていう感じでしたなんかこう音このこれを曲にしようって思う瞬間っていうのはどんな時に出てくるんですか？そうですね、うん、でもふっと歩いてたりとかそういう時とかでも、うん、あの、うん、その曲が、まあ、なんか思い浮かんだりとかそういうの、うん、そういう時ですね。なんかあんまり実はなんかあんまり曲作ろうと思って作るとそんなに、なんかその時はいいって思ってても後で聴いてそんなに良くなかったとかっていうのが結構あるんで、うんうん、なんかあのフラッとなんか街歩いてる時にそういうのが、だからテンポもなんか多分結構曲ゆったりしてるんですけど、うん、それ僕の徒歩のテンポ、あ、歩いてる時の感じですねでもなんか、あ、なんか曲湧いてきたと思って、はい、まあ、自分でこう曲を作って、でもすぐまたレコーディングするわけでもないでしょ？そうなんですよね、うん、結構あのライブで全部やってる曲なんですよ、うん、あのアルバムにしたものが、うんうん、でもうライブでももう毎回同じ曲やってるんで、これをまたなんかいつかアルバムにしなきゃしなきゃっていう感じで思ってたんですけど、うん、なかなかできないから、そのライブもなんかまた同じ曲かみたいなでも面白いですよね。普通こうアルバムをこう作って、はい、よくなんかそれを引っ提げて全国ツアーみたいな言い方をこうするわけじゃないですか。逆にもうライブでもうやって散々油が乗ってる状態でレコーディングする方が音はきっといいでしょうね。でもね、考えてみるとね、うん、そうなんですよね。なんかまあ結果的にすごいよくできたなって、まあなんかやれる
ことをやったなっていう感じのアルバムになったんで、うん、まあ良かったんですけど、なんかこれでまたねあんまりいいもんができなかったらどの顔して、いやいやいやそんなことない、自信持ってくださいよね、ぜひ、はい、そんなアルバムもね、皆さん聴いていただきたいと思いますが、やっぱりねこうたくさんのライブをおやりになってきたということで、はい、2014年夏もまだまだライブがあります、はい、8月21日木曜日下北沢3、そして23日土曜日代官山ユニット、ね、クラブスヌーザー、はい、リョータ田中フェアウェルパーティーそうですね、あの結構お世話になってる、はい、田中さんという方、田中さんと卒業パーティー、卒業パーティーに参加、はい、そして9月25日木曜日代官山ユニットね、ホステスクラブプレゼンツリトルバリーと、そうですね、これもイベントで、そうですね、ですね、いろいろこう8月から9月にかけてこういったライブイベントもあるということでございます、詳しい情報はオフィシャルウェブサイトをチェックしていただきたいと思います。なお本日のですね大衆さんのライブ映像は番組特設ページにもアーカイブさせていただきますけど、よろしいでございましょうか。はい、お願いします、はい。さあじゃあここでですね大衆さんの曲もう一曲 CD でお届けしてお別れしたいと思いますけど、お送りする曲は何にしましょうか、はい、そうですね、アルバムの、2曲目に入っている瞬間っていう曲なんですけど、はい、ちょうど今日 YouTube でレコ発先月やったんですけど、はい、その時にこの瞬間っていう曲をやって、その映像もちょうど今日上がったんで、うん、あ、そうなんですか、はい、はい、なんで初めてまあ聴く方はなんかライブ映像もなんかまあ気に入ったらね、うん、ライブ映像も見ていただけたらっていう、はい、わかりました、はい、じゃあ、大衆さんの瞬間を聞いてお別れでございます。大衆さん今日はどうもありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございます。さあ記念撮影も、はい、1枚じゃあお写真を最後お願いします。ありがとうございました。お写真1枚撮らせていただくのいいですか。こちらすごいです。まずはここは、はい、はい、じゃあ2回撮ります、はい、いきます、はい、チーズ、じゃあもう1枚いきます、はい、はい、チーズ、ありがとうございます。ありがとうございました。どうもお世話になります。あ、そうぞ、一緒に、はい、どうぞ、お大事に、はい、あ、もう1枚でも、はい、お願いします。はい、すいません、はい、いきます、はい、チーズ、はい、大丈夫です。ありがとうございます。そんな話近くいきますか随分ちっちゃかったですよ。はい、チーズ、はい、もう一回はい、ありがとうございます。はい、ありがとうございました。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 ありがとうございます。ありがとうございました。ありがとうございました。
今日素敵なライブを届けてくれた欧州で瞬間をお届けしました。J-Wave Hello World、 この後お知らせを挟んで日本赤十字社学研 The Reason Why のお時間です。ナビゲーターは南沢直さん、僕 DJ 太郎、また後ほど戻ってきます。
はい。はい。ギブミーウォレッツ、直訳すると財布をよこせって、まあそういうことになりますよね。はい、はい、J-Wave Hello World。 今夜のラストナンバーは、明日のハロワナツフェスにご登場いただきます、 Give me wallets で Be my girl。 さあそろそろ今夜お別れのお時間というわけなんですが、本日のね、欧州さんのスタジオライブ映像は番組特設ページにてアーカイブしますので、放送後もお楽しみいただけます。今だとまだあの巻き戻しバーみたいなのをこう前に持っていくと、先ほどのライブの模様が見れて、この後アーカイブされるのはちょっと数時間お時間をいただくという状態でございます。さあ8月のハローワールドは月曜日から木曜日まで毎日人気アーティストのスタジオライブを生中継でお届けするハロワナツフェス、ね、で明日はね、ハロワナツフェス登場するのは、先ほどもお伝えした東京発注目のインディーディスコバンド Give Me Wallets のライブをお届け。さあそして今週のラインナップ、水曜日は片平里奈ちゃん、木曜日は小林大吾さんのライブを生中継でお送りします。そしてスペシャルウィークとなる来週のラインナップはこちら。8月25日月曜日は People in the Box が登場。8月26日火曜日はサンボマスターが登場。8月27日水曜日はカーリージラフ。
そして8月28日木曜日はグレープバインで、8月29日金曜日はハロワ夏フェス総集編をお届けします。まだまだ続くハロワ夏フェス、どうぞお楽しみに。そしてこの後12時からは畑基博さんナビゲートラジペディア、今夜のテーマは言葉で伝えられないものということです。昨日ライブモンスター見てましてね、寺坂くんの後頭部の方が邪魔だった。 DJ 太郎でした。また明日。お疲れ様です。お疲れ様です。あの彼が中だったらよかったのになと思うぐらい、こう寺坂の後頭部がこうカメラこういうアングルだったから、畑くんよりももう寺ちゃんの後頭部の方の存在がでかすぎて、もうちょいカメラ横でよかったんじゃないかなと思った。でてー、おう、サンボマスター記念すべきハローワスタジオライブ一発目のアーティストだったそうですね。ということでまだまだ続きますので、一つ皆さん、明日以降もどうぞお楽しみいただきたいというふうに思います。はい、それでは皆さんまた明日。お疲れ様でした。バイバイ。